わあ、いや、なんでもないです。はいはい、始まりました。ということで、皆さんこんばんは。エブリデイ17配信始まります。大拍手。これできてるんですよね、多分。あ、こんばんはって来てる、ありがとうございます。こんばんは。はい、私はい、AKB48 チーム4のなあちゃんこと岡田奈々です。皆さんこんばんは。17配信一人でやるの初めてなんで、すごい、あの、すいませんね、段取りが悪いんですけれども、よろしくお願いします。すごい、なんか突然萌え台詞聞きたいとか来てびっくりしたんだけど、そんな感じなの、みんな。え、なんかすごい、なにこれ、怖い、花火。え、ちょっとすごい、ちょ、いろいろ驚いてるんですけど、先に進みたいと思います。企画、あ、ネズミだ、すごい、ありがとう。企画趣旨を説明させていただきますと、この番組、明日と明後日に行われる17ライブプレゼンツ AKB48 15th アニバーサリーライブを盛り上げるべく、日替わりでメンバーが配信しているんですけれども、昨日あやねちゃんから私受け取りまして、今日担当させていただきます。でも最後なのかな、私が確かもう日替わり配信は最後で、明日がもうみーさんの卒業コンサート本番ということで、ラスト頑張りたいと思います。はい。さあ、そしてこの番組リレー形式でやっているんですけど、お絵かきしりとりでつながっているそうで、昨日のね、あやねちゃんがね、写真どこやったっけ、あった、あやねちゃんがじゃじゃん、こちらの絵を描いてくれたわけなんですけれども、だからこの絵は絶対にマイクだよね。だから句から始まるね、絵を私も描かなきゃいけないんですけど、なんかルールがあるらしくて、AKB にまつわるものじゃないといけないらしくて、描くものが。だからマイクときたらなんだろうってことで、マイク、お、なんか来て、あー、コメント早い、あー、あ、そうそうそう、最後ミで終わらせなきゃいけないんです。ミーさんのミですね、ミで終わらせなきゃいけないんですけど、そう、お、いろいろ来てる、おー、なるほどなるほど、わかりました。それでは早速ね、書いていきたいと思います。あやねちゃんのめっちゃわかりやすかったな。書きますね。でれん。あー、やっぱくるみとダイアローグって出てくる。でもグじゃダメなんですよ。くるみとダイアローグじゃなくて、みーちゃんのみで終わらなきゃいけないんで、ちょっと書ける気がしないな。書きまーす。伝わるかなー。あ、すごい、すごいぞ。あー、すごい下手です。え、めっちゃ下手なんですけど。あ、え、すごい、いいお題をくれた人がいた。なるほど。え、迷いが出てきてしまったわ。え、わかるかな。ちょっと待って、頑張ります。せっかくいいのをいただいたので。できるかな、分かってもらえるかな。絶対分かんないだろうな。いや、分かるかもしれない。めっちゃ心配だけど、ちょっと、わかるかな。今日会ったんですよ、今日会った感じだと。結構髪の毛パッツンだったんだよな。そう、そうなの、そうなの。
人を描こうとしているんです今。でもちょっともううまく描ける自信がなくてですね、絶対 に似てないんですよ。だから分かんないと思う。へー、あーもう全然似てない、全くもって似てない。特徴、あーなんか顔にほくろあったっけ。いやちょっと顔にほくろつけたところで分からないかもしれない。ダメです。うわこれ似てないわ。いや、えこれ明日、えでもこれって誰が判断するの、誰がこうこれってあれでしょうって言うの、誰がみーさん自身が判断するのかな。これ全然分かってないんですけど、はい似てない。これ中学時代美術部だったとは思えないぐらいの絵心ゼロ。あ、アフタートークで触れるのかな。でもそしたら私明日アフタートークいるし、いるもんね。特徴を捉えてなさすぎる。アフタートーク楽しみにしてます。ぜひ、はい、明日見てください。うわ誰、いや似てないけど分かってほしい。くまモンってどうやって書くんだろう。なんか「くまモン」って言っちゃってる。そう、えちょっとでもすいません、くまモンの書き方がわからないんです。やばいやばいやばい、絶対違う。あでも伝わりそうな気がする。かけた、じゃじゃん。ちょっとクマも思い出せなかったんでごめんなさい。かわいいって言ってくれる人がいる、 ありがとう。いやそうね、この女の子の絵はかわいいかもしれないけど、ちょっとこのこれこちらがね、こちらがちょっとなんだかね、まあどっちも誰かわからないって感じですね。いやまあでもわかるでしょう多分。いや似てないですよね、ほんと誰って感じなんですけど、でも一旦これ書けたので、これをちゃんとあの、はい、ツイッターに載せます。これを書きましたと。なのではい、ほくろ、ほくろどこにあんの。今日もっと顔見とけばよかった、近くで。口元どこ、この辺、ほっぺ、右のほくろ、右ほほです。そうなんだ。じゃあちょっとほっぺに書いとこう、右ほほ。これで分かってもらえるだろう多分。またちょっとツイッターに写真を載せたいと思います。お付き合いいただきありがとうございます。さあ一旦このかけたということでね、多分分かってもらえるはずだし、もし明日、え左だよ、あのあれですあれです、右です。あのなんていうの、私となるちゃん、あなんでもないです、私が対面した時の右側がこっちです。今反転してんのかな。はい、ということで多分明日分かってもらえると思うのでが、頑張ります。私は何も言ってないですよ。さあ
ツイッターに載せるので待っててください。それではこの後はですね、17さんがトークテーマをいろいろと考えてくださっているので、いくつかお話ししていきたいと思います。何がいいかな。配信を見てくださっている皆さんと一緒に話してくださいということなんですけど、コンサートで見てほしいところ、明日はミーさんのコンサートで、明後日はあのチームエイトツアーのファイナルと単独コンサートがあるんですけど、でも見てほしいところはネタバレになっちゃうからなかなか言えないですよね。見てほしいところ、でも明日のコンサートで見てほしいのはもちろんミーさんですね。ミーさんのことをずっと見ててほしいなって思うし、うん、ミーさんがいろいろ考えて作ったコンサートだと思うので、目を離さず見ててほしいし、そうね、泣いちゃいそうですよね、始まった途端に。いやもう泣いていいと思います。あさってはチームエイトのファイナルに関してはやっぱね、神奈川県出身の小田が頑張っているので、小田に注目っていうところだと思うんですけど、単独コンはね、見てほしいとこがねいっぱいありすぎてね、一つに絞れないんですけど、単独コンサートは今までよりもみんなで団結してパフォーマンスをこう見せようっていう、なんだろう、気持ちの面で今回すごくあの気合が入っているので、うん、そうですね、単独コンは AKB の曲ってやっぱいいなって思ってもらえたら嬉しいですね。うん、なんか Siri が反応した、パソコンの Siri、 Hey Siri、 なんでもない、わかりました、わかりました。あと過去のコンサートで泣いた思い出、これはあれかな、なんか最近映像倉庫に追加された、なんか研究生から昇格する時の札幌、違うな、どこだ、東京ドームのコンサートの時にめちゃめちゃ泣きましたね、昇格発表があって。ぜひ映像倉庫を見てくれたらわかると思うんで、もしよかったら見てみてください。すごく若いです。まだ当時15歳とかかなだと思うので、若かりし頃の10代の私を見てください。あとは、あのメンバーのあの部分が羨ましいと思うところ。これはリハーサル見てるといっぱいありますね。コンサートのレッスンとかしてると、やっぱダンス上手い人見てるといいなって思っちゃいます。自分があんまり、なんだろう、技術的な面でダンスはすごく踊ってるので、上手い人を 見るとなんか、歓声を上げたくなる。そうね、横ゆいもそうだし、もぎちゃんそうですね、もぎさんも上手いし、ゆうもぎはそうですね、先輩でダンスも上手くて見ちゃいますね。後輩だと、あの小林蘭ちゃんとかすごかったです。最近リハ見てたらバッキバキバキバキのバキバキキレ、そうズッキーも上手ですよ、ズキちゃんは綺麗です、ダンスがね、そう上手なんです、やっぱ羨ましくなります。うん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 なーちゃんのダンス好き、力強くてありがとう、力強さしかないんでね、そこだけです。あとはこのお題面白い、ぶりっ子と絶叫系、仕事を選べるならどっち。もう絶対に絶叫系ですね、絶叫でしょ。絶叫系ってことはあれでしょ、絶叫マシーンとかお化け屋敷とかそういうことでしょ、あとバンジージャンプとか
全然そっちを選びます。その萌え台詞やるぐらいならバンジー何回でも飛びます。ぶりっこなーちゃん見たい、いやそれは大丈夫です。ジェットコースターに乗ります。そしてあなたの AKB どこから、いいねこのお題。なんか一回ハッシュタグ流行りましたよね、トレンド入りしてた気がする。前あなたの AKB どこから、私の AKB はどっからかな。テレビで AK ビンゴを見て AKB を知りました。なんだっけ、その板野さん、板野友美さんのなんだっけな、お題なクリスマスデートだったか、クリスマスデート企画か、それか親になんか彼氏の親御さんに会いに行く時の格好か、まあ、どっちか分かんないですけど、どっちも見たんだと思うんですけど、その板野さんを見た時にめちゃめちゃ可愛くて、そうだからファッションショーには感謝しております。あれで可愛い人いるってなってから AKB 知って、そっから渡り廊下走り隊のまゆさんがすごい可愛くて好きで、ね、圧巻ベーバシとかギュとかその辺からですね。で、そう、眉推しになり、初めて握手会に参加したのは、桜の木になろうの全国握手会。で、眉さんと握手してから、もう、AKB 大好きってなって、その2年後ぐらいにはもう、オーディションに受かったのかな？多分。そうなんですよ。そう、握手会は2回だけ参加したことがあります。桜の木になろうとエブリデイカチューシャの横浜とか、横浜だったかな、どっかでやってた全国握手会ですね。そうなんです、全国握手会はやっぱいいですよね。なんかキャラにとかちょっと私もよく分かってないんですけど、全国握手会を CD 買えば券がついてきたから、何もわからない中学生の私でも参加することができました。なんかまたね、いろいろ状況が落ち着いたら、そういういろんな人が参加できる全国握手会やりたいですねって思います。そうなんですよね、好きだった AKB に自分が今なってステージに立ってるのはすごい感慨深いですよ。すごく楽しいです。会いたいね、会いたいですね、ありがとうございます、嬉しい。あとはなんかこのお題もなんか面白い。ショップ店員さんに話しかけられた時いつもどうしてる？話しかけられたらありがとうございますって言っちゃうな。なんか何か気になる商品があったら何でも言ってくださいみたいに声かけられたらありがとうございますってなるし、うん、人の誕生日プレゼントとか選んでるとき逆に話しかけちゃいます。店員さんに、なんかおすすめの商品ないですかとか、こういう年代のこういう人にプレゼントしたいんですけど、どう思いますかとか普通に話しちゃうな、会話しちゃう。言われるままに買ったりはしないです。ちゃんと意見を言って、それはちょっと違いますねみたいな感じになるし、試着してみてあまりにもなんか変だったら、あーこれちょっと違いましたねって言っちゃう。うん、最近買った大きな買い物、最近買った大きな買い物、大きい買い物はしてないですね。なんだろう、買ったといえばファンデーションとかコスメとかぐらいかな。シャンプーとかトリートメントとかかな。17歳の頃の思い出、あ、17にかけてのお題なんですね。17歳の頃の思い出、もう覚えてないな。17歳か、一番なんか思春期で悩んでた時期だった気がします。17歳、18で髪バッサリ切ったんで、18で髪切ったか、17が一番悩んでて、なんかね、そんな時ありますよね。
みんなスタンプ面白いですね。変なおじさんになった。ありがとうございます。まあでもそういう思春期、17歳を経て今23歳大人になりましたね。そうなんです、もう23歳なんです。うん。あ、そっか、チーム4の副キャプテン時代か、17歳って。そうだ、高橋樹里チーム4だ。高橋樹里チーム4で夢を死なせるわけにいかない公演やってた時ですね。うん、まだロン毛だった頃ですね。そうだ、懐かしいですね。夢死な、またやりたいですねー。ちょっとね、またみんなで集まりたいですね。高橋樹里チーム4。あ、フォルティッシモが聞きたい、懐かしい。あれだね、コンフェッションですよね。コンフェッションやってました。まことみきとがいるチーム4ですね。綺麗な髪の毛ありがとう。そうなんです、髪を染めたのはもう明日のみーさんの卒業コンサートのためで、もうとにかく春、もう春の季節は過ぎちゃったけど、みーさんの卒業を見送る桜になりたくてピンクに染めました。なので明日はこの桜色でみーさんを見送りたいと思います。桜色は何人いますか。どうだろう、何人いるんだろうね。でも最近ピンク系に染めるメンバーさん多いかもしれない。明日髪型どうするんですか。ちょっと迷ってます。巻くかストレートか、耳はかけると思うけど、ちょっと迷う時期ですね。今はストレートですよね。え、ピンクがちょっと流行ってるっぽいですよ。いや、たまたまだと思うんですけどね。何人か美容院行ってきたメンバーさん見たらピンク系が多かった。ストレート可愛いよ。いいよね、巻くのもストレートもいいよね。あやねちゃんもピンクなんだ。あ、そっか、そうじゃんそうじゃん。あやねちゃんのこの写真、そうだよね、ピンクだ。かわいい。あやねちゃん。かわいい。やっぱそういう時期ってことですよ。卒業を見送るっていうね。うん。さあ、ということで、私が、そう、明日のメンバーはいないんですよね。明日、まるまるちゃんに回しますとかがなくて、もう明日から、明日から違う、明日は、17時半から峯岸みなみさんの卒業コンサートが開催されるということで、会場に来られる方もいらっしゃると思うんですけど、来られない方はぜひこの17ライブの配信を見ていただいて、ぜひもう最後のみーさんの晴れ姿を、あ、シリがまた反応した。ヘイシリ、なんでもない、返事もしてくれなくなりました、シリが。はい、明日の17ライブの配信、お時間がある方はぜひ見てください。17時半からでございます。さあ、そろそろ終わりの時間が近づいてきました。ネズミありがとう。すごいね、17ライブこうやって個人で初めてやったんですけど、なんかこんな、何、なんか来るんだね、いろいろスタンプとか、なんかこういうのキラキラみたいなね。ありがとう、可愛いって言ってくれてありがとう。うん、ね、嬉しい。あ、なんかチューされてる。あー、なんかチューされてる。スクショタイムください。お、何がいいかな、 M にしよう。みーさんの M、
峯岸の M です。南の M、 ビアアリーナ MM。 撮れましたね。 MM です。峯岸南。さあ、じゃあしっかり台本通り終わりたいと思います。さて、そろそろ終わりのお時間です。17ライブプレゼンツ AKB48 15th Anniversary Live、 明日と明後日に横浜のピアアリーナ MM で開催されます。まず明日ですね、17時半開演、峯岸みなみさん卒業コンサート、桜の咲かない春はない。そして日曜日、明後日12時、早いね、12時開演で AKB48 チーム8全国ツアー47の素敵な街へファイナル、神奈川県公演、真っ青の空を見上げて。そして18時開演で AKB48 単独コンサート、好きならば好きだと言おうが開催されます。3公演ともこの17ライブで無料生配信されるということなんで、ぜひ会場に来られない皆さんも見に来てください。画面から。私は明日のみーさんの卒業コンサートと明後日の単独の方に出させてもらうので、ぜひぜひ、まあ、全3公演見ていただけたら嬉しいんですけれども、どうぞよろしくお願いいたします。はい、会場で見るねって方もいる、ありがとうございますね。来れない方も、なんか予定がある人も、ちょっと携帯をこうチラッとこう見ながらね、生配信見てくださると嬉しいです。ちょっとみーさんの卒業は寂しいけど、延期がすごく長かった分、もう盛大に明日は送り出してあげたいなと思うので、もうね、絶対泣いちゃうと思うし、うん、寂しいんですけど、なるべく笑顔で楽しくいいパフォーマンスをお届けしたいと思います。はい、終わっちゃうね、もう、うん、楽しんでください。明日私もめちゃめちゃ楽しみます。そうですね、1期生がいなくなってしまうので、いろいろ不安はこれからありますけど、私も頑張りますので、ぜひ、今日は楽しかったですよ、こーんぐらい楽しかったです。ありがとう、たくさんのコメントありがとうございました。ちょっと17の個人配信は不慣れなものでして、皆さんのコメントにすごく救われました、ありがとうございました。どういたしまして、いいえ、頑張りますよ。そう、今のめいちゃん、こんぐらい違うな、本気は違う、こんなのとこんぐらいのとこんなにって感じでしたね、めいちゃん。はい、終わります。ということで、以上、17ライブ毎日配信、エブリデイ17配信終わりです。岡田奈々が担当させていただきました。それでは皆さん、本当におやすみなさいです。これはこの終了ボタンを押したら終わるのかな、ちょっと押してみますね、終了ボタン。おやすみなさい。あのツイッターにちゃんとあの書いた絵載っけるんで見てください。お疲れ様でした。おやすみなさい。バイバイ。